さて、今日は何をするんでしたっけ。そうだ、依頼を受けるんだな。まず依頼を受けましょうか。何を受ける？なんかいる？特に欲しいもんないんだよな。お金が欲しい、俺。マリルを懲らしめる？じゃ、マリル懲らしめるか、俺。マリルの基地向かうんですね。マリルって水タイプだから、俺すげえ相性悪いんだけど。でも相性を超えてしまう男。だいたら。ね、ゲームシーンだから。任しといて、皆さん。とりあえずちょっといろいろ預けるか。ね、お盆の実。今マリル厳選してるって。あ、奇遇だね、なんか。今からそいつぶっ倒してやるぜ。よし！あ、ちょっとお金いくら持ってる俺。あんま持ってない。500が。いや。じゃあ行きましょうか。ゲームシーンで。ゲーム神だよ、ゲーム神。ね、シャーペンのシーンじゃないよ。よし、さ、ビリジョンとね、なんかでも、この時点でさ、わかるよね、誰が残るべきかって。みんな、この今のメンツ見てたら、ね、あれなんかこの中に一人、ポケダラズなのに、来てない人がいまーす。それは、いや、俺じゃねえだろ、俺いるだろ。ミトチャージ。いや。行きましょう。なんで俺っていうの、みんな。俺じゃないじゃん。俺いるじゃん、ここに。俺は、ここにいる。かっこいい。痛い。追い打ちやめて、追い打ち。おーす、なんか、ビリシオマジで強いからな。ほんと残っててほしい。ニトロチャージ覚えたよ。お、いいね。シンボラー厳選してるって。シンボラー俺好きだよ。シンボラーの名前、シンダラーって名前つけてさ、あの可愛がってたんだけど、ねえ、あの、意外と強いからね、あいつ。えい。ヒヤちゃんだ。あ、ヒヤちゃんやっつけた。あ、何してんの？あ、水ドラなんかどうしたお前。水ドラがなんか知らねえけど。水ドラピンチ？みーちゃん、水だらピンチ。変わったろ。おい、歩けなくなってしまった。やば、変わることもできない。ピンチじゃん、お前。食べろ。やばいってこれ。変わったろ。あぶねえ、ほんと。待って。やばい。いろいろやばい。大変なことになってる、これ。いきなりやばいって、これ。よし、こっちは OK。あ、やっとだ、もう。長かった。死を覚悟した、ほんと。いや、あの、ビリジオンを、やっぱ召喚してきたあたり、俺のね、ゲームセンス、伺いますね、ほんと。だいたい役に立たんなって、マジかー。いや、俺役立ってんじゃん。だいたい何もしてないじゃん。いや、俺がいたから、今、ねえ、ここにいるんでしょ？同じポケモンがもう仲間にいます。いらん、お前は。なんか出るんだね、今回。同じポケモンはもう仲間になってます、的なやつ。わかりやすい。いや、これ、ミジダラ首にするか。いや、別にミジダラいなくても俺は困らねえ。おう。え、モカちゃん頑張れよ。迷子になったら作戦を変更やって。作戦変更なのは分かってんだけどな。若干めんどくさいっていうのが、その、手順？ねえ。あの、メニューボタンを押して、ピッピッピッって浮かすっていう。ゲームやってる人だったら分かると思うけど、なんかだんだんね、あの、ゲームに対して効率を求めちゃって、ねえ、なんかボタンを押したくないっていう。ね、なんかその感覚わかんない？みんな。ねえ、若干横着したくなる的なやつ。よし。常に最高率を求めてしまうでしょ？雑談したいだけだよ。違うって言ってんの。それしないと失敗になるよ。まあもちろん、やらなきゃいけない時はやるよ、俺は。偉い。来い。強いな、ビリジョン、ほんと。わ、出た。怪しいもやがある。なんだ、あそこの変なマーク。
いけないね。でもこういう系はそれやらんで、そうだね、お、このこういう系のゲームは横着すると死ぬから、まあ気をつけます。今後前向きに検討させていただきます。よし行こう。おーっと、さあ今回は確かマリルを倒せたっけ。まだかな、マリルは。おう、ポケモン早くしたいな俺。ストーリーを早くしたい。ポケモンサンムーン、サンムーン、みんな買うでしょサンムーン。対戦は俺するか分かんないけどね、やってたらやろうね。なんかレイトとかフランクリとかやるから。よし、何これ、罠が出た。うわー、ついに罠出てくるようになったか。やばいな。予約した、俺予約しないんだよねぶっちゃけ。どうしよう、まあダウンロードで買います。やろうねみんな一緒に。ダイダラがムーンにするって言ったから俺もムーンにしたよ。やっぱな、俺のこと好きすぎるな、うちのリスナーは。一緒にしちゃう、いいよ。でも俺サンの人と交換したいから、みんな3にしといて。3にしといて、変えといて。今からダウンロードの容量えげつないで。本当？え、じゃあ やめようかな。おう、両方だろう。もう俺ももしかしたら両方買うかもしんない。今回はひえちゃん3買うって。ああそうなんだ、ちょうどいいじゃん。ひえちゃんと交換してもらおう。ビリジオの電光石火だけでねえ、やっつけられるから。絶対ビリジオンは仲間にいないと詰むんだよねこれ。本気強いから。いや威力高すぎるんだよビリジオンマジで。大人は両方買いましょうね。ね、うわ、いだいだ、乱れひっかきんこだ。うわ、電光石火さらにパワーアップ。さあ、ミジュダラもレベルアップ。あ、技覚えた、シェルブレード覚えた、ついに。やったぜシェルブレード、強くなったぞ、ミジュダラ。強いね、これで。両方買ってもやる時間がない。まあな、ほんと。俺はやる時間は絶対ないと思う。よし。また睡眠時間を削るだけだ。3DS って最大 32GB までだよね。SD カードが多分そうかな。おー、どうしようかな、俺も。おー。エルフーンって人分と低いね。今俺結構ダウンロードで最近ソフト買ってるからさ、アンチダウンロードだったんだけど、ダウンロードって実を言うと便利すぎて、一度使ってしまうと手放せない魔性のね、コンテンツだったんだよね、ほんと。みんな知ってた？ダウンロードはいいぞ。俺おすすめするよみんなに。ダウンロード版便利、そう。ただ、唯一の欠点は、誰かがいる？行く行く。何？は？は？マリルたちを発見？おっと。ちょっと待って、みんな今忙しいから待って。俺こっち狙う。ちょっとまずいこれ。まずいまずい。まずっぷまずっぷ。エルフン成長してる。痛い。まずは不死でをやっ、外す。あが出る。あー俺が死んだと思うじゃん。おはよう。はは、はは、スパーク最強。ほら！ドラ！不死でやり！やばい！どうだ！さあ、残ってるのはマリルだけ！エモンがレベルアップ！ナイスナイスナイス！
掛け分身覚えてあげていいや。俺の1個しかない。エモンガに使う。あぶねえ。ほら待って、必殺技使える。みんなでアタックだー。俺たちと思いを一つに食らえー。マリルは倒れた。俺の勝ちだー。あいや強かった。ほんとみんなでアタックしないのあったんだ、忘れてた。楽勝すぎてつらい。留守番決まりましたね。いやいや、俺がエースじゃん。俺が全部指示したじゃん。全員攻撃だーっていう。やべえな、つえ。ごめんなさい、もう悪さしません。お前、マジ少々なんだよ。覚えとけよ。350円。結構くれる貴重な間。ありがとうございます。お、100ポイントもくれたの？ありがとうよ。みんなデイン、まあ、みんなデインみたいなもんや。はーい、さあ、これでまたなんかイベントが進むと思います。見てみましょうか。夜。いよいよ明日。代表外出発するんだけど、ワクワクする反面、やっぱりモヤモヤするよね。もうダメだ。考えるだけ考えるほど、なんかごちゃごちゃする。今日のとこ早く寝よう。おやすみだから。俺なんか自分で言うのもあれだけどね、俺こういう、で、一人がなんかするって時って大体引いちゃうんだよね、ほんと。自分でなんかね、なんかわかるよね。あ、これ、俺に来るな。絶対来てほしくねえ。俺はやりたいと思った時に限って、あ、まあ、俺かーみたいな。なんか、引いちゃう星にいる、俺は。辛い。寝るか。誰が一匹留守番として残る。なんとかならないかな。みんなあんなに行きたいと思ってるのに。自分も行きたいけどね。でも、みんなと比べたらどうなんだろう。最近見なくなった夢のことも気になる。もし夢の方に死んであったらそっちに向かうべきだと思うし。だったら、ここで一番残るべきメンバーは自分なのじゃないかなって。俺か。明日9時に決めることになってるけど、チャンスがあったら行ってみよう。ミジタラは、自分の気持ちに嘘ついちゃいけないと言ったけど、それでも言うべきだと思う。少なくともビリジオには言ってもらわなきゃ。そうだよ、そうだよ、そうだよ、とか。ねえ、よく気づけたね、とか、そういうこと言うのやめなさい。おはよう、タイタラ。おはよう。今日はいよいよ代表が行くけど、残るメンバー決めなきゃね。なんとなく気が乗らないけど。もう俺が残るの嫌だよ。言い出せない状況が来ることを祈るべき。残るの私で決まったんじゃなかったの？なんでこんなことすんの？まあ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 、物事はやっぱ公平に決めないと。いくらビリジオンが残るって言ってもみんな納得しないしね。というわけで、じゃんじゃんじゃんじゃーん、これからパラダイスに残るメンバーを決めるくじを始めるぜ。みんなくじを引いてくれ。エモバカからくじ引きの紙切れを引いた。紙切れの端っこだけに一つ赤くなってるものがある。それが当たりだ。いいか、後腐れなしだからな。当たっても文句言うなよ。いや、確認してくれ。みんなが自分が当たりなのかどうか確認した。僕だー。赤いのがついてる。あ、エモンが何も仕組めへんかって。いや嘘やん、嘘やん、嘘やん。お前そこ仕組むとこやろお前。まさかのガチ。残っちか。ま、でも9時なんだからな。仕方ねえよな。決まりだな。じゃあ残るやつは、ちょっと待った！ブヒブヒ！え、ダイタラか？いえいえいえ、やっぱ私が残る。ビリジオンも？いや、ダメだよ、ビリジオンは。残るくらいなら代わりに私が。ダメだ、ダメだ、ダメだ！何言い出すんだ！やっと決まったことなのに。だいたいここで口づかいしたくじやった意味ねえだろ。関係ないわ。私が、僕が残る！残っち。
僕が残るべきなんだ。そして、ダチョウクラブじゃないよ、これ。どうぞどうぞ。ビリジョン。君は代表がに行くべきだ。ブラッキーたちから聞いた。あんな理由があるなら、代表がに行かなきゃダメ。それに昨日、誰かが言ってたけど、実力がないものが残るべきだっていう言葉、その通りだと思う。今日のくじ引き、公平にやって決まったことなんだから僕は受け入れる。だからみんなも納得して。留守番は僕に任して。みんな気をつけて行ってきて。のこっち。みんな決まりでいいよな。のこっち、ごめんな。誰かが残らなきゃいけない以上仕方ねえんだ。大丈夫だよ、今が。こっちはヌオー、ヌオーやビクティニーがいるから寂しくない。代表が、気をつけて行ってきてね。お土産もたくさん持って帰ってきてね。決まりだ、ミジドラ。進めてくれ。じゃあ、それぞれ出発の準備をしよう。私とダイダラはブラキの様子見てくる。行こう。ブラキは丘の上にいる。オス、バカダラです。さあ、ちょっと、なんというか、びっくりしたよね。本当に。いや、あそこ、エモンが勝つとか言うなよ。しゃあないでしょ。うわ、まだなんか3バカがいる。今日行くかもしんないんだって。いよいよですね。動かない。邪魔だ、お前ら。よし。まあ、エモンが悪くないけど、KY である。いやいや、もう、悪くないよ。全然。悪いやつなんていないよ、今回。仕方がないことだよ、マジで。さあ、イベントです。行きましょうか。ダイダラ、ミジダラ。待ってたわよ。え、それじゃあ、俺たちのエンターカードが完成した。ダンジョンの入り口を呼び込むだけだ。じゃあ私たちも帰って準備しようか。準備終わったら俺に話しかけてくれ。代表が出発しよう。うん。あ、もう、普通に行くんや、もう。このまま。なんもなく。へぇー、まあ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 。いや、行こうか。もう行こう、行こうって言うんだったら、もう行くから俺は。行かないって言うんだったら俺は行かねえから。な。とりあえず準備だけしっかりしていきましょうか、今回。行商ポケ確認したら、行商ポケはね、別に、ろくないないじゃん、いつも。よし。さあ、とりあえず、何持っていく？オレンの実を、2個ぐらい持っていって、復活の種も、1個ぐらい持っていこう。買えば、いや、まだ買わなくていいよ。ほんと困った時に買う。うん。もう行っていい？チャーッと行くよ、チャーッと。エモンが埋めよう。なんでエモンが埋めんの？エモンが空飛んでるから地面向こうだよ。オッケー。帰ってこれない？いえ。ちょっと、帰ってこれないとか言われたら気になるじゃん。ねえ、ドキドキするじゃん。記録します。